バイキング。なんか移動してるよ。Yeah. え？そんなイメージあった。Yes. いろんな夏の時期、うん、味わえるね。やっぱその日本の曲、その独特さはあると思うから。ね、夏の始まりと真夏とその夏の終わりとか、まあ。今日は日本の夏の名曲について話をしてみるよ。Let's find out! こんにちは、全人類と友達になる男、僕がミスターウリです。そして、It's me. My name is Byron. And our special guest and member and just, you're here forever. やないもーです。よろしくお願いします。今日のテーマは、外国人歌手が選ぶ日本の夏の名曲についてTo my English ear, that kind of sounded like you said cashew and nuts in the same sentence. And I was like, what? But I speak Japanese, so I understood.そのコメントいる？カシューナッツ、ね、カシューナッツ、yes, yes. 皆さんも夏ですよ。暑くない？暑くない？夏くね？マジ暑くね？マジめんどくさい。自分の国の夏と日本人が思う日本の夏って違うと思う。Me, let's see. Beach, it's about 5 minutes away. Ice cream, maybe a fire and make some s'mores. You know, the marshmallow, graham cracker, chocolate. Sink your feet into the sand, play some volleyball. Oh yeah, that's a good summer for me. アメリカのカリフォルニアの夏のイメージって感じです。ヤナちゃんは？私はね、もう海がない。海は接してないから、もうあの、私のも子供の頃の夏といえば、湖。行ってそこで体冷やして、まあエアコンないから、oh. 全くめちゃくちゃ暑いのに、あの室内とかなんかとにかく外で過ごす。貧乏だった。違う。そう、どっちかっていうと家の中の方が暑いのよ。oh. 外に出てその日陰とかで、あのタオル敷いてゆっくり過ごすみたいな。なんでエアコンなかったの？それあのヨーロッパあまりないのよ、エアコン。そうなの？ヨーロッパの古い建物の外の壁、その綺麗な感じの壁、はあ、ちょっと世界遺産になったりとか。すごいな。とかそのあんまりその街側からそうだ、ね、もう壊しちゃいけないって感じでエアコンつけられない、はあ、っていうことが多いの、ね、失礼しました。まあ、アイス食べに行く、ジェラート食べに行くのが、へ、日本人からしたらジェラートっておしゃれじゃん。そうね。で、なんかこっちからしたらめっちゃ普通なの。あ、そうなの。そう、どこにもジェラートあるの。So what is not 普通 to you in terms of ice treats?え、でもなんかそのガリガリ君、そこでハモらんね。2人のね、夏のイメージ聞けたところで、okay. まあ、日本の夏っていろんなイメージがあるんだけど、うん、一つは例えば青春のイメージだったり、うん、若いイメージ、学生が弾けてる夏とかってイメージがあったり、うん、逆に線香花火で寂しいな、うん、っていうイメージもあるのよ。ああ。いろんな感情があるわけ。ということで今日はそれぞれ僕ら3人が日本の好きな夏の曲を選んできたので、うん、それをなんでこの曲が好きなのかと。で、自分の国の曲とどう違うのかとかっていうのをお互い紹介し合えればなと思ってます。Sure. There's a lot of differences. Oh yeah. それでは行ってみましょう。最初行く人。I'll go. One song that comes to my head is Yosuke Inoue's and Tamaki Koji's Natsu no Owari no Harmony. Ah, 最高です。I really like that one a lot. 知ってる？知らないかも。あ、いいね。いいね。名曲のレベルを超えてるよね。伝説の二人、玉木浩二さんと井上陽水さん。あ、歌手たちは知ってる。そう、の、うん、あの、ハーモニーがめちゃくちゃ綺麗だから。Yeah. It kind of reminds me of like a really open field, and you know, like those long grass, like flowing like this back and forth. It makes you feel like you're just like a grass leaf flowing with them, like this, side by side. OK, 聞いてみようか。OK。寂しい。確かにね。エモい。あ、タモリさんもいたし。確かに。タモリさんも出てる。
海外の夏ソングと違う。いや、そうでしょ。全然違う。一曲目から優しいというか寂しい曲来ちゃったけど、そう、夏の終わりが寂しいって感じてる時の二人のハーモニーってことだよね。でも私もそれ感じたことあるのよ。あ、本当？あ、really？ 日本で留学して8月末に帰れることになったの。あ、日本の夏ってなんか気圧的なもんかよくわかんないんだけど、ああなんかその湿気の重さとかもあるかもしれないんだけど、うん、すごいエモい気持ちにさせてくれるの。夏でしか体験できないことだったりとか、なんかそういうのいっぱいあるし、寂しさがもうめちゃくちゃあって、曲にもしたんだけど寂しすぎて曲にした夜空をただ彷徨うだけ。やばいわ。星屑の愛なんとなく沖縄感じちゃうんだけど、でも沖縄でビーチの近くに目をつむって涼しい潮風浴びてチルしてる感じで、あ、もう終わるのか、もう東京帰らなあかんな、うんうん、辛いなみたいな軽く歌ってみる。二人の夢憧れを今でもずっと思い出に。Yeah. わー、すごい。え、めっちゃいい。Yeah. I love that song so much. ということで1曲目は夏の終わりのハーモニーでした。はい、次。Go ahead. 僕行きます。Wow, nice. ゆずさんの夏色。おお、The color of summer. これ知ってる？ No. なんかゆずは聞いたことあります。日本人の夏の曲ランキング多分1位だと思う。Really? マジか、じゃあ聞いたことあるかもしれないね。What is the color of summer? 確かに夏色ってなんだろうね。まあ、ゆずさんはフォークデュオ。サイモン・ガーファンコ？まあまあまあそんな感じかな。フォークデュオ。優しい感じじゃなくて、みんなを元気にさせてくれるような音楽を歌われてるんだけど、すっごい元気にさせてくれる曲だから、とりあえず聴いてほしい。Okay. ギターの始まりの音があるんだけど、うん、それ聴いたらみんなこの曲で夏が来たなって感じになる。Cool. One, two, three. いい感じだ。ナイス。これ。夏っぽい。夏色いいね。イエーイ。夏の朝みたいな音してるね。Okay, okay, I can see. Yeah, 楽しいやつだ。すげえ、うまいでしょ。うまい、うまい、うまい。You're so good. You're on beat too.もう本当にね、二人とも歌うまくて、特に僕がすごいなって思うのは、岩沢さん、高い音を出すときに、ちゃんとトップからパーンって出るよね。Oh yeah, comes out very clean. あーとかじゃなくて、あーみたいな。そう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 。夏のパーって照らされてる感じに、声が合ってると思うよね。合うね。そう。なんか、あーってちょっと冬っぽくない？あー、なるほどね。冬？そう、来たーみたいな。そうそうそう。で、この後もサビめちゃくちゃ高いから。見せる。Beautiful.
feel like I'm biking. なんか移動してるよね。Yeah. え？そんなイメージあった。Yes. いや、今歌詞で言ってたよ。マジ？あ、oh. 言ってた。Like、すごい。Like、right、マジで？いや、すごいな。で、歌詞はこの長い長い下り坂を、uh-huh. 君を自転車の後ろに乗せて、uh-huh. oh. ブレーキ、oh, ブレーキいっぱい握りしめて、ゆっくりゆっくり下っていく。すごい。Are you serious? I was just that was 勝手なイメージ that came into my head. I'm just like biking. すごい。It was like driving, but yeah, those were the chains. It was moving, yeah. The sound of the guitar with the chains. Yeah, it's like moving. It's like fast pace. Yeah. すごい。この曲は学生の時とかのなんか夏の思い出をいいところを全部取ってきてる理想の夏休みって感じなの。陰キャの僕には到底味わうことのできなかった理想の夏が詰まってます。いいよね。真夏の夜の波の音は不思議なほど心静かになるっていうところもね、なんか綺麗な表現だな。ごめん、それだけです。最後のサビだけ聞こうか。うん。Sure.I love that tambourine on beat all the time. That's pretty yeah, hard to do. It is. I'm just like TikTok when I'm doing it at karaoke. Like, I'm trying to make a beat, but I'm like just doing it at that pace. Oh, that's pretty hard, yeah. Singing at the same time? Yeah.Come on, I'm either tambourine yaku or I'm kashu yaku. Like, どっちか。さあ、そのギター弾いてる人もリズムあるじゃん。で、そのブレずにずっとやっていけるの。そうね。お客さんもなんかもうパチパチもあるしさ、それもずれたらなんかうわーってなる時あるじゃん。それブレずにやってるのすごい。夏休みの青春の1ページみたいな感じ。ワクワク感はすごい出てる。はい、ということで、ゆずさんの夏色でした。イエーイ。 So, what was the color of summer, 結局?ゆずいろ、やっぱりこれ撮影終わったら教えてください。あ、はい、ありがとうございます。教えてくんのやつ、はい、待ってます。はい、次。はい、 There we go。 ゆいのサマーソングでーす。おー、夏の曲だもんね。そうそうそう、夏の一番わかりやすいね。夏の曲でございます。私ね、ゆいがめちゃくちゃ好きなの。声もちょっとゆい系の声だもんね。なんかたまに言われる。聞いてみようか。ゆい、読みましょう。ここめっちゃ好き。バンバン、じゃんじゃん。おお、すげえ。Is there country licks in there? Yeah, yeah. There's country licks in the song.Doing the Counting Crows thing. Yeah, めっちゃ元気になる。いいね。リズム感がとにかく好き。この曲が踊ってるような、ギターが踊ってる感じする。確かにね、なんかワクワクする気持ちにさせてくれるね。そうそうそう。この感じ。後ろで演奏してたギターの人とかもめちゃくちゃこれでやってたもん。なんかアメリカの影響なんかされてるんじゃない？ There was like a country lick earlier. あ、ちょっとカントリーっぽさもね。そこもやっぱりその田舎の夏みたいな、あ、感じさせてくれる曲だなと思って。そうね、自然がすごい溢れてるイメージあるわ。そうそうそう、なんかひまわり畑でハヒャーみたいな走ったりとか、そういうイメージが。さっきのさ、夏の終わりのハーモニーって、夏が終わるっていう寂しさを曲にしてるじゃん。うん、サマーソングは、これから夏が始まるっていうワクワク感を曲にしてる。そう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 。始まるよ、夏休み。うん、これから、いろんな楽しいことがあるんだろうなって思わせるっていう。We have the start and we have the finish. And we have the during. We have the during. So. We have the during. 夏色ね。Yeah, 夏色、確かに夏色はそうかもしれない。Exactly.、うん、nice. Good selection, y'all. Good selection. 青空に今叫びたいほど君を持ってるっていうところ、ちょっとなんかエモいところに入るじゃん。そのコード進行的にも。そこやっぱり、あの、すごい元気で、ハッピーなサマソングなんだけど、やっぱり日本なので。
ちょっとだけエモさがないと夏の曲にならんぞっていういくらこれからワクワクが待ってる曲だといえどエモさは必要だとエモさ必要ですちょっと不安になりたいとあサクブードのギターと合わせたのリズムがすごい好きなんだけどエモい感じに入ってるそうね、うん、今までずっとこのこう縦に揺れる感じだけどここだけそのリズムがすごい好き、うん、いいね、うん、じゃあ軽く歌いますかはい Alright 夏が来るから海へ行こうよちょっとだけ立ち止まって迷う日もあるけどへこむ毎日取り戻す日々君に会って笑い合って始まるよ夏休みラララララかわいい、ね、ということでゆいさんのサマーソングでしたまあ一人ずつ日本の好きな夏の曲ね選んだと思うけどちょっと脱線するというか話変わるけど二人の国の夏の曲ってどんな感じなの？いやもう寂しさゼロ寂しさゼロでもう一緒にパーティーしようぜ海行こうぜあのバケーション行こうぜみたいな感じなんだよねさっきさ3曲聞いたけど日本の曲3曲とも寂しい部分絶対あったよねなんかちょっとだけあるね、うんうん、そうちょっとだけあるのよ、うんうんうん A famous worldwide renowned song inside the states for involving the summer is none other than Nelly's Hot in Her and the lyrics go something a little bit like thisIt's getting hot in here So take off all your clothes I am getting so hot I'm gonna take my clothes off Yeah、僕聞いたことなかったけど服を暑いから全部脱ごうよって、yes. しか言ってなくなかった、yes. そういうの大切なとこでそれ繰り返してると思う、yes. I said It's getting hot in here Let's look at it a little bit It's getting hot in here So hot Take off all your clothes I am getting so hotYeah, I'm not 寂しい I'm gonna take off all my clothes because it's hot. Yeah. It's hot in here. I'm gonna take off all my clothes. 男が熱くなってきたな。Yes. で、女が熱くなってきたよね。なんやね。脱ごうかな。脱ごうかな。うん。いや、そう。赤いや、いいよね。パーティーしたいときはこういう曲がいいよね。Oh, yeah. This played during my middle school dance. ああ Yeah, that was good. 大丈夫なんだなんかバイロンが出来上がった理由がなんか分かった。それはアメリカの青春です。そうだね。オーストリアは？オーストリアオーストリアの曲ではないけど、ドイツの曲なんだけど、うん、それ結構流行ってたの。南栄光勢みたいな。おお。お姉さん。アップインデズレ。お兄さんいいね。お姉さんや。エアバスケ。これどんな歌詞なの？南行こうぜっていう。ああ、ラジオセットビーなんかもうその。ドイツとかオーストリアとかさ綺麗な砂浜とかないからみんな夏になると違うところ行くのよドイツがよくなんかスペインとかマヨルカとかよく行くんだけどあとまあクロアチアとかイタリアとかそういう南へ行くっていう Let's go south そうかでドイツ人とかオーストリア人はバカンスに他の国に行ったりとかするってイメージがあるからそれを曲にしてるやんそうそうそうナイス日本人はね全くないよ Right, right, そう、ね、他の国に行こうじゃなくて日本の国内海があるから海に行こうみたいな感じそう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 ビキニの話とかも出たりとかあの太陽を追いかけるみたいなうーんそんな感じですね、うん、でも間みたいな感じのイメージねあーかもしれない、ね、アメリカほどこうセクシーって感じではないじゃんドイツとオーストリアとはセクシーというイメージないからね。ちょっと日本に寄ってきてください。okay, just to let you all know, I picked a very extreme example. まあまあまあ、そうね。So that's not all of the American songs. I just thought that was a funny example. Two puts. Of course, there are sexy songs. There are other songs do it exist. I mean, a lot of people know about Harry Styles' Watermelon Sugar. Yeah. Well, that also has to do with sex. But let's pick a Let's pick another one. California Girls. California Well, it is talking about、girls. Daisy Duke's bikinis. ダメじゃん、全部。Oh no, they're all about sex. なんか、アメリカは夏イコールそれなのかな Yeah, I guess so. ちょっとね、もう一曲見たい曲があって。Sure. フジファブリックさんの若者のすべて。
志村さんっていうボーカルの方がいらっしゃって、まあちょっともう亡くなられたんだけど、病気でね。この曲、めちゃくちゃ名曲なんだけど、日本の夏の終わりを最大限エモってる曲なんよね。これどういうことかって言ったら、歌詞の中にもあるんだけど、最後の花火が今年も終わったな。毎年ある花火が上がって、最後のでっかい花火がファーって落ちてくる、この瞬間を歌詞にしてて、夏が終わるなーって感じさせてくれる、そういうすごい名曲なのよ。うわー、それは寂しそうやなー。ちょっと聴いてほしい。OK。行くまでのなんか上がる感じが、うん、花火が上がる瞬間でサビでバーンってなるときに花火がパーンってなって、そこからもうどんどん寂しさが、もうね今ちょっとうるってきてるもん。 I know, I see it, I see it, I see it. これ本当に心に来るよね。うん、歌い方もすごいそれに合う感じ。そうそうだよね。なんかさ、歌唱力ですごい押してる感じではないじゃん、うんうん、終わってく感じを歌で表現してるのが心に来るんよね。うん、なんかそうだな、終わるよそんな感じ。はい、もう最後の一曲はただ僕が聴かせたかっただけというか、You just wanted to cry, huh? Yes. フジファブリックさんの若者のすべてでした。 I only heard Fuji favoriteフジファブリックの表現でした。フジファブリック、フジ怒られるよこんにちは、こんにちは、こんにちは。はい、ということで今日は外国人が思う夏の名曲について話をしてみました。どうだった？Wow. 面白いね、違いが。Yeah. Just look at the differences between all three of our countries. Oh, it was nice hearing like the different kinds of like beginning, middle, and the end of summer. And then we compared the differences between our countries. So then we ended it with Fuji crying. You know, it seems like a regular day for us. Yeah. 多分そう、2人の国にはないでしょ。夏の最初と真ん中と最後みたいなのを感じられるかって言ったら、結構難しくない？ある？なんか今思いつかない。だいたいその夏でパーティーイエーみたいなThe party has started and the party's still gonna go even after summer has ended. そうそうそう、yeah. 夏終わらせる気がない夏終わらせる気がない、いいね。 I mean, even when I went to the States in like January, it was still like, what, 35 though, outside. It was hot. It was super hot, so it just never ends. Summer never ends in California. マジか。Yes. 日本に比べたら季節感みたいなのが少ないんよね、きっと。日本って夏は8月の終わりになって9月入ってもう10月になったら絶対秋が来てるから、暖かい気候が続いてるカリフォルニアとかと比べるとちょっと違うかもね、季節に対する考え方とかね。確かに。僕が思うのは、日本のこういう季節を表す曲とかっていうのをすごい好きだなと、プラウドオブプライド持ってるけど、だからそれと同じくらい海外のパーティーだぜっていう曲も好きなんよね。いや、だからそういうところはなんかいいとこ取りお互いしていきたいよね。どれがいいとかじゃないんだけど、いろんな夏の時期、味わえるね、やっぱその日本の曲独特さはあると思うから、夏の始まりと真夏とその夏の終わりとか、まあ、もちろんその夏の終わりが一番悲しい曲が多いんだけど、でもいろんな人がそういう感情を持ってるじゃん。それも歌にもしてくれたりとかすると、共感の嵐じゃないですか、日本人の皆さんは。二人はさ、もう日本のことほぼ理解してくれてるから、今こういう気持ちなんだねっていうのが大体伝わると思うけど、これって海外の人にこの気持ち伝えれるかって言われても、普通に翻訳しても多分伝わんないじゃん。確かに日本の夏経験したことなかったら分かんないかも。そうよね。日本の音楽を世界に届けるための障壁が一個ここもあるのかなと思って。かもしれない。そう。And on that note, I'm Yana!
Anna would like to plug anything for our viewers to indulge in. Please do so now. はい、シンガーソングライターの柳井もと申します。日本語で作詞作曲、編曲と楽器演奏、レコーディング全部一人でやっておりますので、ぜひ Spotify などでオリジナル曲もチェックしてくれたら嬉しいなと思います。あと YouTube チャンネルもやなっちチャンネルとやないも両方あって、ぜひチェックしてくれたら嬉しいなと思います。あと9月3日にライブあります。イエイ。新宿の足部ホールでやっております。ぜひ来てください。Go see her! Go see her! Go see her! やなちゃんのね、SNS、YouTube は概要欄に貼っておくので皆さんチェックをお願いします。皆さんが考える日本の夏の名曲なんでしょうか？よければコメント欄までよろしくお願いします。他に僕らにトークしてほしい話、リアクションしてほしい動画あればそれもコメント欄までよろしくお願いします。冬の曲かな。まだ早いよ。それでは次の動画でまたお会いしましょう。バイバイ。チャンネル登録お願いします。